遊びに来てやったぞ。いきなり入ってくるなって。何、ご飯ならあげないよ。野良犬か私は。せっかくいいとこが遊びに来たんだから喜べって。今作業中で忙しいの。何の作業だ。セットリスト組んでるのか。ライブいつやの。来週。つか、いつも以上にグイグイ来るじゃん。そっか、来週か。来週ってライブ以外にも何かなかったっけ。何か。あ、そうだ、コラボイベントが始まるんだった。ダイヤ温存しとかなきゃ。ゲームの話じゃなくて、もっと他に思い出さなきゃいけないことあるだろう。はあ、別にそんなもの。あ、思い出した。昨日買ったアイス、冷蔵庫に入れたまんまだったわ。それ来週関係ないじゃん。もういいよ、帰る。ああ、怒っちゃったか。まったく、ナギの誕生日くらい覚えてるっての。毎年催促しに来るんだから。にしてもパソコンの画面見られなかったよな。はあ、焦った。ナギのためのリミックス曲、せっかく内緒で作ってるのにバレたら意味ないもんな。しかし全然いい曲が浮かばない。今日の練習いい感じだったね。これなら来週のライブも。で、忍ぶ？どうしたの？さっきから難しい顔しちゃって。アレンジまだ納得いかない感じ？ああ、そういうのじゃなくて、誕生日の曲ってどんなのがいいかなって。ありきたりのじゃ喜ばなそうだし。そっか、ライブの次の日ってナギさんの誕生日だね。しまった。なんだ、それならそうと早く言ってくれればいいのに。しのぶ、ナギサさんのことほんと好きだよね。わかるわかる。は、何がわかるんだよ。誕生日の曲か。それならナギさんとの思い出の曲がいいんじゃないかな。きっと喜ぶよ。思い出って言ってもいろいろあるし。あ、何か思い出した？まあね。ありがとう、助かったよ。ね、私たちのライブって渚さんの誕生日の前の日なのよね。それならいい案があるんだけど。いい案？もしかしてシノのやつ、今年は本当に何もしてくれないのかな。今までなんだかんだ毎年祝ってくれてたんだけどな。シノ、昔は私のことを慕ってくれてたはずなのに、いつからこんな感じになっちゃったんだろう。子供の頃、じっちゃんの土蔵に忍び込んで一緒に DJ 機材をいじった時は楽しかったな。もっと音楽で喜ばせたいって思って、シノの誕生日にギターを演奏したこともあったっけ。あいつのために覚えて初めて演奏した曲だから緊張したけど、あの時のシノ、目をキラキラさせながら聴いてくれたんだよな。シノはもうあの頃のことは忘れちゃったのかな。だとしたらちょっと寂しいな。ディグった？お、シノじゃん。なになに？ライブを見に来いって、なんだそりゃ。ライブももう終盤か。客席、いい感じに沸いてるな。シノは成長したよな。もうお互いあの頃みたいに子供じゃないんだよな。みんな、聞いてくれてありがとう。次が最後の曲ですと言いたいところなんだけど、その前に
ある人に届けたい曲があるんだ。しのぶ、準備はいい？ああ、この会場のどっかにいるバカ、よーく聞いてろよ。この曲、これってシノの誕生日に私が演奏した曲。あの日初めてシノの前で演奏したんだよな。シノ覚えててくれてたんだ。ありがとうシノ、サンキューピギピギ。バク、こんなとこで私の名前呼びやがって、あのバカ。じゃあ最後はこの曲で最高の夜に仕上げよう。いくよ、電乱カウントダウン。